生でダラダラ音楽バラエティ浜松ミュージックチャンネル、略してハマミュ。浜松の皆さん、こんばんは。今日は月が綺麗ですね。ね、私電車でいつもと変わらず、最後の夜を、この浜松、月見えてないですか？なんたる失態、浜松ベタの前はですね、あの月が見えないらしいです。ちーん。あれなんですよ。でも、JR から、降りてですね、私が浜松の町に降り立った瞬間はですね、すごく綺麗な月が見えてました。あー、お月さんやーって思いながら、このちょっと寂しい気持ちのルミをどうぞ浜松へいらっしゃいと迎え入れてくれたような気がしました。そうなんです。皆さんも今いっぱいつぶやいてくれてるんですけど、一応ルミ、今回の回がラストになります。本当にありがとうございました。ありがとうございます。今日はなんか浜松の街も賑わってますね。飲みに行くんですかこれから？あ、多分俺のことか、うんっていう感じの方です。すみません、いきなり話しかけてしまって。浜松の街もきっとこれから飲みに行くであろう方々の顔もちらっともらうと、はじめましての方も、いらっしゃいますが、一応ですね、今日が、ラストになってます。いつも毎月第1と第3の木曜日にこうやって MC をやらせてもらってました、ルミと申します。なにこれ、すげえ。なんか見てください、画面変なアートが出てきて、ハラハラハートがめっちゃ可愛いじゃないですか。拍手、初めて見た、ありがとうございます。いつもこうやって、浜松の街に第1と第3の木曜日、いつも8時くらいに着くらいに来てですね、いつも支えられてこの番組をさせてもらっておりました。もともとは、半年もやったんですよ私。半年もこうやって通ってですね、浜松の皆様にお世話になっておりましたが、半年前、私の MC の前はですね、今もこれからもずっと変わらずお世話になっております、浜松出身のアーティストさんアイディさんに、バトンをいただきまして、こうやって MC をさせてもらっております。きっとなのでアイディさんに出会わなかったら、こうやってルミがお前もやってみろっていう風に、MC のバトンを受け継げなかったと思いますし、はたまたもう音楽をやってなかったら、こうやって皆さんと出会ってなかったなって思うとですね、私この人生歩いてきて本当に良かったなと心から思っております。いろんな、関わり合いと、巡り合わせがあって今ここに立たせてもらっていること、本当に感謝をしております。今はこのカメラが映ってるんですよね。皆さん本当にありがとうございます。そうなんですよ、浜松の人は優しい人ばかりやねと、本当にそうです。今もですねサテライトの方は、いっぱいの人が見てくれてますよ。浜松の街平日の夜やってるので、なかなか足を運べない人とかもいらっしゃるかと思うんですけど、こうやってコメントをいただきながら、いつも、元気よくやっておりました。ありがとうございます。また浜松においでね、行きます。いっぱい来ますよ私。実はですね、この MC 以外にもですね、いろんなライブの係をいただきまして浜松に来させてもらってます。実は毎月必ず来てるんですよ。なので今日初めて会った人も、よかったらまた浜松の街で巡り合うことを心待ちにしております。そうなんですよね、静岡おでんが待っとるぞと。めっちゃ美味しいんですよね、最高ですよ。もう私ハルペコアオムシと言われております。嘘です、今自分で言ったんですけど、すぐお腹空くんですよね。お腹空いた、お腹空いたと、いつも車の中で言ってるんですけど、皆さんに餌付けもされながら、こうやってやっております。そう、サックス上手だったよ、見てくれたんですね。いつもですねこのサックスじゃないわ、ニコニコ生放送のこの回でですねMC をやらせてもらっているときにサックスという楽器を、勉強しておりました。
それを私の自分の曲で吹いてみようという感じでやらせてもらってたんで、それの発表会が、この間の、9月の11日ペタ祭りで行われました。見てくれた人、ペタ祭りでルミのサックス見た人、はいはい、よろしい、ありがとうございます。ニコニコ生放送でもちらっと流してもらっていたので、もしかしたらこの画面上で見てくれた人もいらっしゃるかと思うんですけど、無事に終了いたしました。ありがとうございます。キラキラをですね、最後まで吹くことができましたよ。一応見てたよ、うまくなった、ありがとうございます。もう緊張して心臓が張り裂けそうだったんですけど、なんとか、無事にそうやって半年間続けてきたサックスの発表会も終わり、いよいよ最後だなと思う気持ちを押し込めながらやっておりましたが、今日は寂しいですね。なんかこのままやっちゃいますか。やりたいな、と思うんですけど、私も、次の方にバトンをつながないとなと、思っております。ということで、実は、前々回くらいの浜辺の時にですね、次の MC の方を、連れてきますっていう風に断言してたんですけど、ドルルルルルル、見事予定が合いませんでした。拍手じゃないですね、拍手じゃなかったな。今日はですね、この場にいらっしゃらないんですけど、次9月の17日に、また浜松の町に来させてもらうんですけど、その時に特別番組として、やらせていただくことが浜ミュ決定いたしました。皆さん覚えてくださいね、特別なので、特別番組9月の17土曜日日曜日の夜8時から、またこの場所で特別番組としてルミ、次の方にバトンをつなごう会をやらせていただきますので、よかったら今ん8時18日、あれ17日、あれ18日、あれあれ、あれあれ、ちょっとね、本当に私ぶっ殺されるところでした。8時、浜松の町、来た夜、ライブをさせてもらっていろんなところで、最終的にここに、来させてもらいますので、どうかよろしくお願いします。はい、そうなんです、すいませんでした。最後までおちゃらけるみで、すいません、ちゃらけてないんですよ、真剣なんですけど、怒られる前に転送していただいてよかったですね。今日はですね、次の人もいないし、ルミこういっぱい喋ってやろうと思って、こうやってなかなかゆっくりコメントを読む機会もなかったので、たくさん喋りたいなと思いますし、あとですね、サックスの、番組をやってたので歌をあまり歌う機会がなかったので、今日は皆さんにしっかり曲も聴いてもらえるようにしたいなと思ってますので、そんな感じで最後までラスト20分間お付き合いください。三島、静岡、浜松かわいいな。ぜひ来てください、日曜日。いろいろメンバーいると思いますので。そう、私もですね、実はしっかりと分かってないんですよね、次の MC の方を。なのでここで誰ですとか言って言えないんですよね。なので皆さん大いに妄想をしててください。もしかしたらルミ、そしてルミがいるかもしれませんよ。だからまた次ルミにバトンタッチ、そして私半年またやれるみたいな感じかもしれないですよ、もしかしたら。なので、皆さんワクワクと想像してください。新曲聴きたいハートが、ののさんいますよ、の天さん。私すごい気になるんですけど、この人ちょいちょい出てきますよね、の天、の天ぐふ、あんまり触れないとこ。今日は外がガヤガヤ言っておりますが、そうなんです、ラスト半分くらいになったら歌を歌おうかなって思ってるんですけど、何か、あ、フレンド懐かしいですね。あ、キスしても聞きたいって言ってくれてますね。ルミ知らないうちにですね、いっぱい新曲を出しましたよ。
トライアルシングルをやってるので2ヶ月に1遍ずつ、シングルを切らせてもらってるので、つい最近9月の9日にも新しいシングルを、リリースしてもらいました。そんな感じで、変わらずずっと、たくさんの曲作りながら音楽やってますので、こうやって今画面上で見てくださってる初めての方も、そしてずっと見てくださっている方も、今後ともよろしくお願いしますね。一生懸命歌っていきますよ。どうしようかな。ラスト15分。今思うとサックス半年よく頑張ったなと思います。あれなんですよ、私歌うこと、そしてバスケットボールを小さい頃からやってたんですけど、それ以外全然長く続いたことがなかったんですよ。飽き性なんで。なので半年間も、めげずにできるかなってもう正直心配になったんですけど、皆さんがこうやって支えてくれて、やってくれたので最後までサックスを吹くこともできましたし、無事に発表会もあることができました。本当にありがとうございます。新しいシングル必ず迎えに行くからね、必ず迎えに来てください。直接、皆さんの手元にお渡ししたいので、できる限り、来てほしいなーなんておごももう言っちゃいますが、ということでですね、ライブさせてもらおうかなと思うんですけど、どうですか、賛成の方拍手ありがとうございます。よし、ということで、なかなか浜辺では最後の時にしか歌わなかったんで、私は一体何者なんだって思っている、方ももしかしているかもしれないんですけど、実は歌を歌っております。毎週末いろんなところでライブをしております。この今お世話になってます、ペタさんの中でもたくさんライブをさせてもらってます。どうか見て見て、ルミちゃんにサックスあげて、だってあれめちゃくちゃ高いんですよ。多分うん十万するんですよ。なので私はおこがましくてもらえませんけどサックスでも続けたいなって思いました。なんかちょっとずつ知ることの楽しさっていうのはやっぱり続けていくうちに分かるもんなんですねと思って、キラキラよく吹けてよかったな、もうちょっとなんかピロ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 吹けるようになりたいなって思いました。ということでルミの今後の情報はまた、Twitter、Facebook、いろいろと更新してきますので、私の心情いち早くキャッチしてください。ということで、ルミミニライブさせてもらおうかな。最後に皆さんに感謝の気持ちを込めて曲を歌いたいなと思います。ということで、今日歌う曲はですね、この番組の中でも、歌わせてももらってますし、今年私が挑戦をしてきたトライアルシングルというものの中から、ちょろちょろと歌って、まあここら辺までにしときましょうか。一生懸命歌を届けますので、何が来るかな何が来るかなって思っててください。ということで皆様半年間本当にお世話になりました。ルミから感謝の気持ちを込めて歌を歌わせていただきたいなと思います。ではミニライブスタートです。いきますよ。
嵐なんですけど。皆さんにこうやってありえないって親しまれた曲でした。マカロン、ありがとう。お姫様、抱きしめて
ありがとうございます。ということでトライアルシングル1からマカロン、トライアルシングル2からカフェオレ歌わせていただきました。ありがとうございました。残り7分、寂しい、あ寂しいなって思いますが、こうやって歌うのもラストの一曲となりました。アイリーさんの曲歌おう、いや歌いたいですよ、歌いたいです。だって私全部歌いますよきっと。なんですけどそれもちょっと難しいな、それも難しいな、人生の大先輩なんで皆さん結構言いますね、私のあの後輩としての立場を皆さんもこう、あ、そうな、鳴らすとほら、もうサテライトの皆さんもねやる気満々なんですけど、ちょっとやめときますね、私怒られるんで。ということでですね、最後の曲、歌いたいなと思います。ちょっといろいろ何歌おうかなと悩んだんですけど、やっぱりあれですね、あのこの半年間、支えてもらった曲を歌いたいなと思います。この町の浜松の町の皆さん、聞き飽きたくらい聞いたと思います。変なピロピロした音で聞いたかと思います。そして私の歌声からでも届けさせていただきましたが、ウルミにとって、欠かせない曲になったこの曲を皆様に、心を込めてお送りしたいなと思います。半年間本当にありがとうございました。ありがとう、みんなもいろいろ言ってくれてますね。最後はやっぱりこの曲でしょう。ということで皆様最後に力を貸してください。いきますよ、せーの。見慣れた小さなパン屋さんのカバンのつぼみそっと膨らんで、だんだん綺麗な花が咲く、そんな景色が舞い降りたのに幸せって感じる。いつもの道路の向かい側で見つけた君、すごく楽しそうにキラキラずかき走ってた、そんな背中が舞い降りずっと不安なんていつもそう消えては浮かんで、だからもう気にしないで目の前の道を走り出せ、前へ前へ、ステップバイステップ、君なりのスピードで一歩一歩で抱いて、風も切ってこう、真面目で意地張り、ちょっと辛い暇を向きになって、何でも一人で溜め込んで、ちゃんとしてなきゃって背伸びして、変わってないよね。たまに一緒に出かけたり、ちょっと甘いスイーツ食べちゃって、何でも二人で分け合って、ちゃんとするのは明日からで、悪くはないでしょう。不安step by step
幸せな半年間でした。本当にありがとうございました。ありがとうございました。よかった、歌い切れたぜ。放送もですね、見てくれてる人も最後まで聞いてもらいたいなと思ったので、無事に終わってよかったなと思います。ということでですね、先ほども言わせていただきましたが、次回ちょっと今日できなかったバトンタッチ会を、やらせていただこうかなと思っております。18日日曜日8時から、特別、はい、特別番組を作っていただきましたので、そちらの方で、ルミの次にこの第1と第3の木曜日の MC をしてくださる人とともに、ニコニコ生放送ハマミをやらせていただきたいなと思っております。そうですよ、ニコニコ生放送でやりますよ。なので8時半、8時から8時半30分間やらせていただきます。特別番組でやらせてもらいますので、どうぞよろしくお願いします。ルミの次に誰が来るでしょうか。ルミの次にまたルミかもしれない、そんなことはないかもしれませんが、どうぞ皆さん最後までよろしくお願いします。また今週末戻ってきますのでよろしくお願いします。本当にありがとう、みんな大好きです。ありがとうございました。